高尾駅に来ています。今回はここから日本百名城の一つ、八王子城を訪ねます。城跡へは徒歩でも行けるんですが、途中までね、バスを利用することにします。では、地図でルートを確認しましょう。こちらが現在地の高尾駅です。そして目的地が八王子城です。霊園前バス停で降りまして、そこから歩いて20分ほどで途上口に入ります。ガイダンス施設がスタートになりますが、そのまま奥に進みまして、こちらの御主殿遺構があるあたりを中心に巡ってみたいと思います。では早速向かうことにしましょう。乗車5分ほどで霊園前バス停に到着しました。ここから北西方向に進みます。根小屋地区と呼ばれる旧城下町を歩きます。ガイダンス施設に到着しました。八王子城見学の拠点となる建物です。ここで百名城のスタンプを押すことができます。ではまず八王子城の案内図を見てみましょう。根小屋地区を通ってきまして、今いるところが3番のガイダンス施設です。北条氏輝の墓と宗観寺は後ほど訪ねます。そして西に進みまして、大手門跡、古道、引橋、御主殿跡を巡ります。ここが巨漢地区です。そのさらに西は本丸跡を含めた要害地区となっていますが、今回は割愛します。定石碑が見えてきました。この右側へ行くと本丸への道につながっています。御主殿へは左の道を進みます。八王子城は天正年間、北条氏輝によって築城されました。氏輝はもともと滝山城を本拠としていましたが、武田軍との戦闘で防衛の限界を感じ、1587年頃、八王子城に本拠を移しています。1590年、豊臣秀吉による小田原征伐が始まり、八王子城でも合戦が行われます。豊臣方の軍勢1万5000の兵に攻められ、八王子城はわずか1日で陥落。小田原本城に入っていた氏輝も切腹しています。新たに領主となった徳川家康によって八王子城は廃城となりました。木橋を渡った左側に大手の門跡があります。この辺りが門跡のようです。上から見ますとね、なるほど枡形小口のようになっています。薬医門形式の門があったと考えられています。では元の道に戻ります。また木橋がありますね。この先が御主殿につながる大手道です。前方に引き橋が見えてきました。引き橋は御主殿に渡るために城山川に架けられました。兄弟部しか残っていなかったため、実際の橋がどのようなものかは分かっていません。御主殿側の兄弟の位置は築城当時より5メートルほど東側にずれているようです。つまり実際にはもう少し西側にあったんですね。さあ、石垣が見えてきました。橋の途中で石垣を見下ろすとこのような感じになります。小口付近には築城当時の石垣が残っています。
途中の踊り場には櫓門がありました。石段は下に行くほど幅が広がっていて高さを演出しています。しかも一段一段が結構高くてですね、登りづらいんですよね。角を曲がった先が模擬歌舞伎門です。実際にどういう門があったのかは分かっていませんが、当時の門をイメージして復元し、周囲に板塀を巡らせました。そしてこの平場が御主殿跡です。御主殿は城主北条氏輝の居館があった場所です。主殿や会所など大きな建物があったことが分かっています。ここは政治の中心地であり、また庭園で宴なども行われていたようです。土塁の上から引き橋を見下ろしてみました。では今度はこの下に移動してみましょう。すぐ近くに御主殿の滝があります。秀吉軍に攻められた際、女性や子供、城兵たちが自陣して飛び込んだと言われている滝です。何もないというかね、そもそも水が流れてないんですよね。見方が悪いのか、冬場に来たから水がないのか、それとも別な理由で水が枯れているのか分かりませんが、とにかく水音が全くありませんでした。気を取り直して先へ進みます。引き橋の下に来ました。足元は日が陰り、遠くの木々には日が当たっています。まさに遠山に日の当たりたる枯れ野かなという感じです。右側の段差の下にあるのが城山川だと思いますが、確かに水が枯れていますね。ではこの後は根小屋地区に移動したいと思います。なお、こちらの鳥居の奥が本丸方面に続く道です。北条氏輝の墓所に向かいます。氏輝は小田原城下で切腹していますので、ここはいわゆる墓というより、後の時代に建てられた供養塔といった方がいいかもしれません。再びかつての城下町を歩いています。宗観寺という曹洞宗のお寺です。文明年間に敗退していたのを北条氏輝が16世紀に再興したと伝わります。ということで、今回の動画は以上となります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それではまたどこかの街でお会いしましょう。